始まるよ。準備はいいかな？で、それではこの留置管理でどういう性質があるのかということを少し見てみましょう。テキスト233ページでございます。でまず、295条の1個を見て分かりますように、担保物件を見るときには、前やりましたね。この担保物件をやるときにはまずその留置的効力と優先弁済的効力、それぞれの担保物件が持っているのか持ってないのかということ、これをちゃんと見ないといけないと、こういう話をしてましたが、これ留置権の場合には、留置的効力のみが認められるということですね。それから、以前通用性のところでやりました不従性や、随伴性、不可分性というのは、これちょっと見てみましょうか。1つ目が296条をご覧ください。留置権者は債権の全部の弁済を受けるまでは留置物の全部についてその権利を行使することができるということですね。先ほどの例だったら修理代金全額払うまでは留置権行使することができると、こういうことになるわけですね。このような形で、不可分性が認められると。で、不従性や、随伴性、これももちろん認められるのは分かりますね。この、修理代金、修理の請負契約から基づいて報酬請求が発生してなかったというような場合、この場合には当然その物に関して生じた債権がないわけですから、したがって担保物件も成立しないわけだし、この、修理の請負契約に基づいた報酬債権ですね、これを全てこの債務者の A が弁済したというような場合には、この場合にはもはやですね、留置権を成立させておく、公平の原則に基づいて留置権を成立させておく必要ないということですね。で、随伴性についても同じように認められます。それからあと物状代ですね、まだちょっとはっきりやってないんで後で出てくるんですが、これは一応情報としてお話をしておきます。304条がこれ物状代の規定なんですけれども、この304条、先取り特権に関する物状代を、例えば抵当権なんかこれ準用するという規定があるんです。ところが、この準用規定ですね、372条とかこういう規定がですね、留置権の場合には準用規定ありませんので、これ物状代認められないということです。詳しくは物状代は何かということは先取り特権のところになります。それから、不可分性、優先弁済項、優先弁済項認められないけれどもという話ですが、民法上295条のこの1項本文の規定を見たら、これ優先弁済項認められないんですね。ところが、執行法、民事執行法でですね、この、わかりますかね、自動車を保管しておくこと自体が留置権者にとって負担になるわけですね。これ、自動車ぐらいだったらまだいいかもしれません。保管のスペース、それも負担ですね。で、例えばこれ、牛とかだとどうします？獣医さんが牛を治療したと。で、治療費を払えと言ってるわけですね。で、留置権成立したという時に、牛は餌を食べるんですね。そうなんですよ。食べるんですよ。なので、この時にずっと留置権者にこの留置させておく、留置する権利があるということは、逆に言うとそれを保管しておくという義務があるわけですから、そのようなこの負担から解放させるために形式的に競売権を認めているのがこれ執行法上あります。だけどこれは優先弁済項の効力そのものではないということになります。で、それからですね、これ留置権者 と、目的物の使用収益の権利なんですけども、これ、298条の2項とか見るといいのかな。298条の2項ですね。まず、他人の物持ってますから、1項留置権者は善良な管理者の注意を持って留置物を占有しなければならない。これ他人の物ですから全館注意義務があると。それから2項ですね、留置権者は債務者の承認を得なければ留置物を使用し賃貸しまたは担保に供することができないとということですので、これ使用収益権ないんですね。あくまで留置して債務者に心理的な圧迫を加えるというところまでしかできないわけですね。で、ただしということで、その物の保存に必要な使用をすることはこの限りではないと、保存行為はできるんですよということになります。はい、それから297条かな、297条1項で、過失収集権の方は認められるんですね。
留置権者は留置物から生じる果実を収取し、他の債権者に先立ってこれを自己の債権の弁済に充当することができるということですから、例えば留置している目的物が、土地であって、その土地が、どうします、あの果物でもなったことしますか。そうすると、その果物を切り取ることができると、今の天然果実ですね。これ法定果実でも同様のことが言えます。それから、これ必要費、有益費について299条ですか。当然、ごめんなさい、果実収取権1個忘れてました。297条2項なんですね。で、この全項の果実収取権はあるんだと。で、これ、弁済充当することができるということですので、ポケットに入れるというわけにいかんわけですね。債権の弁済、債務の弁済に充てることができるということで、で、2項でその弁済の充当の方法としては、まず債権の利息に充当。で、なお、残余があるときが、これは元本充当ということになるということです。それから299条ですね。留置権者は留置物について必要費支出したときは、所有者にその償還させることができると。で、有益費2項ですね。有益支出したときは、これによる価格の増加が現存する場合に限り、所有者の選択に従い支出した金額、または増加分を、償還させることができるといった形で、留置物の、必要費や有益費に関しての費用負担をこのような形で決めているということです。それから最後ですね、対抗力ですけれども、これ当然物件ですから、第三者に対抗することができるということです。で、これ、留置してるから、占有してるわけですね、留置権者。なので、この意味で、公示することができるということになるわけです。多少問題になるのはですね、今の動産の場合だったらね、動産の第三者への対抗要件、引き渡しですね、対抗要件。なので、占有しているということと同じように考えればいいので、そんな問題ないんですけど、不動産留置権行使したとき、成立したときですか、このときって登記しなくても、対抗力付与されちゃうということになっちゃうので、これいいのかなっていう、立法論的な議論というのはやっぱあり得るわけですね。しょうがないんでしょうね。現行法、不動産留置権について の対抗要件なんて規定ありませんので、仕方ないということになるんでしょうね。はい。で、それから留置権の消滅。で、これは、もちろん、非担保債権ですか、これ、弁済されたりですね。それから、一般的には消滅原因にもちろん消滅するんですけれども、その他、298条の3項、298の3項ですね。それから、300条、301条、302条、これ条文ありますので、これ留置権、特有の、消滅原因ということもにつながってきますので、条文の方を読むだけでこれは結構です。あ、こういう時にも消滅するんだなということが分かっていただければと思います。